はい、どうも、ナバルです。昨日はね、キングコング2、怒りのメガトンパンチというゲームをご紹介いたしました。まあ、映画のね、作品を持ち、題材にした作品でございます。まあ、ゲームとね、ちょっと、映画はちょっと別物で考えた方がいいかもしれません。まあ、ですがね、コンセプト、キングコングというコンセプトだけは一緒でございます。はい。で、本日紹介するゲームですかね。まあ、キングコング2とね、同日に発売されたゲームでございます。マドゥーラの翼というゲームでございます。はい。もう、RPG っぽい名前ですよね。はい。アクション RPG でございます。こちらの作品。はい。三電子、まあ、三ソフトさんから発売したファミコン用のアクションロールプレイングゲームでございます。で、主人公ね、初じゃないですかね。女性戦士でございます。はい。女性でございます。まあ、こちら、ルシアをね、操作いたしまして、世界征服を企む、ラメール族のね、裏切り者を、ダルトスを倒すことを目的としています。まあ、後にね、Windows 用ソフトのウルトラ2000、サンソフトクラシックゲームズボリューム1とかね、まあ、2010年に Windows 用ソフトとして、プロジェクト X で、2013年にね、Nintendo 3DS 用ソフトとして、バーチャルコンソールで配信されています。はい、まあ、3DS 持ってる方いたらね、一度覗いてみて、興味あったらやってみてください。はい。で、早速概要に行きますがね、剣を手にした少女が悪に立ち向かうアクションゲームでございます。で、ステージが進む前に主人公がアイテムを入手いたしまして、で、パワーアップするロールプレイングゲーム風の要素もあるということでございます。まあ、ただのね、ロールプレイングじゃなくてアクションロールプレイングなんでね、アクション主体でございます。で、パッケージイラストを含めたね、各種関連イラストね、開発者である森健さんという方が担当されています。ちょっとこの方森健さんちょっとね軽く見たんですがね、私知ってるソフトはあったんですがね、結構マニアックなんで、もしも気になった方いたらね、森健っていう名前ですぐ出てくるんで、よかったら覗いてみてください。はい。まあ、あくまでも今日はマドゥーラのね翼の紹介動画になりますんでね、はい、そこはご了承くださいませ。で、発売当時、ステージ8のある場所に表示されるキーワードハガキにね書いて送ると抽選でプレゼント当たるキャンペーンがありました。で、テレビ番組ゲームセンター CX ね、まあ、2003年から続いてますが、良い子の有野さんがね本作に、挑戦して応募してね、もう遠の前に過ぎてるんですよ。まあ、すでに終了したキャンペーンであるのにもかかわらず、特別に番組宛てにプレゼントが届いたということでございます。もうサンソフトさんってね、こういうところがねすごくサービス精神旺盛なんですよ。まあ、こんなん言うのもここで言うのもあれなんですが、まあ、これを言うたらツイッターの方でもねいいねされしてくれるかもしれませんが、ねあるねサン電子、まあ、サンソフトさんのね、方から、こう、いいねしてくれるんでね、はい。まあ、こういうのがすごくサービス精神旺盛なんで、ちょっとサン電子さんのね、作品って結構、名作というか、面白いやつ結構多いんでね、はい、頑張ってほしいものでございます。ちょっと話それましたが、申し訳ございません。で、話し続けてね、発売開始の1986年にね、この方ね、まあ、浅上陽子さんとは書いてあるんですかね。まあ、こちらデビューから2011年末までね、この名前なんですよ。今はね、一流斎晴美さんという名前でございます。で、本名、大久保陽子さんという名前でございます。もう、三つ、全く別の名前でございます。はい。まあ、結構この方もね、講談師、今も講談師の方なんですがね、この方。はい。結構有名っぽいね。私は申し訳ないですけど、この方は申し訳ないですか、私は初めて知りました。このねゲーム紹介するにあたって、ちょっとね読んでからいつも調べてからこうやって喋っているんですがね、はい。まあ、ゲーム内容を進んでいきます。で、ルシアの最終目的はね、マドゥーラの翼を取り戻してダルトスを倒すことであります。しかし、その道中の各ステージ間は扉で固く閉ざされていましてね、扉を開けるにはタイの鍵となる宝玉を探し出さなければなりません。で、そのためね、ステージ単位では宝玉を探し出すことが目的となります。で、十字キーの入力によりね、ルシアはステージ内の地形上を移動したり、その場にかがみ込んで姿勢を低くしたりいたします。で、 A ボタンでジャンプをして、B ボタンで剣を振ると、まあ、シンプルなね、操作性でございまして。で、もしくはマジック選択モードで選択した魔法を発動いたします。で、魔法攻撃は6種類存在いたしまして、手にした剣だけではね、切り抜けるのに
苦戦する局面において活躍いたします。ここはアクションロールプレイングっぽい感じですよね。まあ聖剣伝説にちょっとね近いものもありますよね、こういうところ見たら。でスタートボタンをね押すと次に使用する魔法を選択するモードに入りまして、その最中にセレクトボタンを用いて選びます。でルシアにはね敵の攻撃に耐えうる、値を示すヒットポイントね、まあ通称 HP でございます。で魔法攻撃を使用する際に消費するマジックパワーね、まあこれ NP ですよね。まあ、この概念って多分まだねドラゴンクエストの時でまだこの概念あったんかな。まあ一作目のドラゴンクエストにはそこまでの概念はなかったと思うんですかね。はい。で、それぞれステータスとして、これ、設定されています。で、ダメージが蓄積して、HP が0になると、その時点で当然ゲームオーバーになりますが、NP をすべて使い切っても、その間ね、魔法が使えなくなるだけでありまして、ゲームオーバーにはなりません。まあ、ただ、厳しいですよね。NP がなかったら、このゲームは絶対。はい。で、HP は道中で、宝玉や一部のアイテムを獲得することによって、回復いたしまして、ステージ4から手にした壺から HP が回復する泉が無限に湧き出す女神像に登場いたします。はい。もう、ね、泉が湧き出す女神像って、多分この作品からじゃないですかね。この女神っていう概念はね。まあ今はもうね、3ヶ月前ぐらいじゃ、4ヶ月ぐらい前かな、発売されました、まあリメイクですが、聖剣3ね。まあ女神像なんですけども、その発想の原点だと私は思っています、この作品に関しては。はい。で、NP はステージクリア時に自動回復いたしまして、また道中でもね、一部のアイテムを獲得することによって回復いたします。で、HP 上限及び NP 上限のね、初期値はとても、共に、1000ポイントねでございまして、一部のアイテムを獲得するごとに上限が伸びます。で上限はともに5000まで、でそれ以上伸びないということでございます。高いのか低いのか正直わからないですね、ここは。はい。でまたね、剣を入手するごとにね、剣で敵に与えるダメージが上がりまして、ブーツを入手するごとにね、移動速度、ジャンプ力が向上いたします。でそして魔法攻撃用のアイテムを入手すると、その魔法が使えるようになりまして、これらもドイツのアイテムを拾うごとに攻撃力が上がります。でいずれも最終ステージまでの間に登場する個数は3つまでなので、それ以上能力の成長は望めません。で RPG 要素はまああるんですかね、アクションゲームのね素養がをある程度持っていないとクリア難しくないのは、まあ高めでございます。まあ全然 RPG とかもう高めじゃないとね、慣れてしまったら面白くないんでね。はい。でそしてね、ストーリーですよ。でバダムの地に手にしたものは世界を支配できると言われていると。でマドゥーラの翼というね彫像がありました。で争いのもとにはならぬよ心ある王がね、この像洞窟に隠してラメール一族と呼ばれる人々にね主役を命じました。でしかしね、一族の裏切る者ダルトスがね像を強奪でアレクス城の地下迷宮に立てこもりました。で魔物を呼び出してね世界性支配を企むダルトスでございましてね、二次層がダルトスをね打倒すべく戦士団を派遣いたします。でその中に一族で唯一魔法を使う能力を持つ女戦士、まあ、こちらが本作の主人公ルシアの姿もあったということでございます。はい。まあ、唯一魔法を使うのはこの主人公なんですので、まあこの魔法がね鍵になります。はい。でしかしダルトス率いるね魔の軍勢の前にね仲間たちが次々と倒れ、ルシアを残すのみになってしまいます。果たしてルシアはダルトスの野望を打ち砕くことができるのかというのが、ね、この作品のストーリーでございます。 RPG っぽいですよね、こういう感じのね。RPG サンソートさん結構多いんでね、結構おすすめな作品もスーパーファミコンが特に多いですよね。まあ知らないっていう人おるんですが、やったら結構面白いって作品、このね、サンソフトさん結構多いです。はい。まあ、ここはまあね、後々紹介していくと思うんでね、まあ、ここは以上になりますが、最後ね、評価に参ります。ちょっと今回長めのね、動画になりますが、で、ファミコンマガジンの読者投票によるゲーム通信簿での評価はね、30点満点中 17.55 となっています。まあ、まあまあの上場でございます。で、紹介記事ではね、ファミコンアイドル決定版と記載されています。で、本作ね、同時期の、
無限戦士バリス、バリス有名ですよね。こちらも86年です。でアテナね、こちらも86年。でそしてこれ以前もあの紹介いたしましたが、ワルキューレの冒険ね、時の鍵伝説、こちらも86年。以前このね作品もご紹介いたしました。これと並びね、初期のギャルゲーの一つとして分類されることも多いでございます。はい、まああのこの作品はギャルっていうわけでもないと思うんですけどね、もう完全女戦士ですよ。女魔法戦士ですかね。はい、まあよかったらね、あの動画でも見てください。でそれでやりたくなったらね、 Nintendo 3DS もで、ね、PlayStation 3でもね、あの配信されてるっぽいんで、よかったらそちらやってください。はい、っていうことですのでね、本日の紹介は以上になります。私ナバールと申します。でよかったらね、あのツイッターやってますので、フォローの方よろしくお願いいたします。でこの動画に興味持ってくれた方いたら、高評価ボタン、特にチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。はい、もうまだまだ頑張ります。でまだあの物足らん、ちょっとあのまだまだやっていう方いたら、もう全然あの昨日もねずっと言ってますが、低評価でも何でも構いません。あのアクションさえ起こしてくれたらね、それはそれで私ね、やる結果起きるタイプなのでね、ちょっと変態ではございませんが、はい、何かしらのねアクションさえ起こしてくれればね、いろいろ考えながらやっていきますので、よろしくお願いいたします。ということですので、本日はこれにて終了いたします。ありがとうございました。バイバイ。